足元の悪い中、ようこそお集まりいただきましてありがとうございます。ありがとうございます。あの埼玉から紀藤つぐるさん、後で控えてますので、楽しみに。お待ちください。なんとクレイジーシムズと対話してもらうという、申し訳ないなと思いました。そんな、あ、すいません、そんな人なんですね。いや、私たち、昔のですね、外国の昔の名曲をですね、面白おかしく演奏させていただきます。面白い、クイーンですごく流行ってしまいましたが、それとはまた違うジェファーソン・エアプレーンっていう、もっと誰も知らないような僕もめちゃくちゃ好きだったんですけど、クイーンでも知らない。クイーンはなんか今ね、売れてしまいましたけど、ジェファーソン・エアプレーン、ジェファーソンの飛行機みたいなね、あのバンド名でございます。そのままや、はい、サマリートラップ。展開ですから悲しい歌なんで、坊や泣かないで、
母さんが言う歌なんですね。私は娼婦だけどあなたを大事に育てたのよっていう悲しい歌なんですよ。バラしてしまいましたけどね。そういう歌でございます。そういう歌なんです。そういう歌、はい、そう思ってじゃあ聴いてください。まあいつも通りしかできないですけどね。そうです。なんとなく感じ考えて私もそう思いながらじゃあ歌ってみようかな。そうなんです。今初めて言いましたけどね。はい、すいません。では何考えとってんって話やけどね。なかなか曲が始まらへんな。すいません。まあ、スイッ
ちょっとちゃいますけど、もう君がついてるんです、八着の中にね。八着くんで、八着くんっていうか、八着で後輩であると大丈夫です、八着で二重系から来てるわけじゃない違うんですよ、八着くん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 、あれより前から言われてた、あれより前から、あれより前から、書籍から、書籍からありますよ、ここら辺、ここら辺で言ってますから、書籍から、ウィキペディアのもの、ね、
ではそんな、あ、僕は忘れてましたね。僕はあの、しゃべりっていうか担当のほぼしゃべり担当で、はい、私、良作でございます。ジェリー、僕はジェリー、あ、そ、最近そう、その説明したら、コーヒージェリーウィズリズムタッチっていうんですけど、もともと何だっけ、コーヒービートっていうユニットでやったんですけど、美味しいやつね。それは食べる方、それ食べる方で、その僕はジェリー、ジュリーのコピーバンドジェリーをやってるんで、じゃあコーヒージェリーじゃないかみたいな話になって、で最近ジェリーの格好もしてないんであれ、ジェリー、ね、ジェリーでもなくなりで、リズムタッチと言いながら今日はベースもリズムあれは2人でリズム、そう、リズムタッチ、どっちがリズムでどっちがタッチやったっけ、違う違う、ピンでやるときはニュータッチ、あ、そうなんだ初めて知ったなべ、もう正確にはリズムタッチやからね、リズムタッチ、リズムタッチ、リズムどこいた、高槻の駅前の方この曲をやる前に必ずやる儀式がありまして、 G9 が抑えられてるかどうか、このコードで青手がさるんです、いいな、I'm not the one.
ペティじゃない、作った方じゃなくて全然分かってないです全然分かってない選曲渋いしよバディワクテルかっこいいからね。バディワクテルかっこいい、まあ、付き合ってたらしいですけどねそうスティーブ・ニックスとね、大変でしたねでは、いよいよ最後の曲となりました。あと500曲ぐらい用意しますんでよろしかったらメドレーで、はい、この後カラオケでも行きまして演奏せえへんのか好き好きの明かり歌っていい別料金払わなかったね。ライブ告知とかございませんか。ライブ告知、ライブ各自、各自ライブ告知、俺何かあったかな、私何かあったかなあれやん、8月サナドネス、ラウドネスのコピーバンドサナドネスをやってます。サナドネス歌います。ラウドネス全然知らんのにそのバンドやってるよう覚えねんなっていう、全く知らんのに歌えるっていう、一から覚えますしかもやってる時はあのデーモン閣下がちょっと降りてくれるっていう、すいません、ちょっと別人格になるんでねちょっと見たい人が見に来てもらったら嬉しいかな。 MC じゃん、そうそうそう、初期をやるの、え、初期、それなんか初期って何ですか。初期から始まってましたね、初期から全然知らんからね、初期が何なのか分からない多分初期やわ、初期やね、さっきの俺もあんま分からない、3代目ぐらいまでやろうって一番美味しいとこね、美味しいとこやってます。どこでサードストーン、あ、そうです、福島、福島、サードストーン、福島サードストーン、その時僕も別のバンドで3バンドで叩きます、ね、叩くんでね叩きます、もしよろしかったら。それから、僕は7月に最近あの気に入ってる吉田山ユニットってことで、それは3、4回ナッシュブルーサとかでやりますんで、あのスーツ着てね、スーツ着てか、ネクタイ、ネクタイやります。八尺さんは、7月7日対バンですよね。もうサミーメタルアーミー、サミーメタルアーミー、サミーメタルアーミーと、もう往年のヘビーメタルである、往年のヘビーメタルは8曲ぐらい、しかも入門編っていう、入門編、誰でも分かるヘビーメタル、多分知らんけど、知らん人も来て楽しいっていう1曲ぐらいは知ってる。サミさんのおすすめの、あとは茨城のフェスティバル、イバオン、イバオン、7月、ジェリーの話、あ、そう、あ、イバオンですね、7月20日、イバオン25日、しかも出番が昼の12時25分っていう、太陽に負ける。で、その後みんなであのそうロック河内音頭を見に行くっていうツアーになったんです。あ、流れた、流れたけど行く、流れたけど行く、また違う、ちょっと歯切り悪いな、歯切りが悪い、個人的に言うの、はい、あとちょっとね、さっきちょっと今決まりつつあるのが11月、もしかしたらって感じになりますけどね、11月24日、そうです、コーヒージェリーウィズリズムリズムタッチであのまた別のところで出る、それどこかな、サードストーン、サードストーン、サードストーン、福島です、出るかも、かも、まだちょっとフェッションですけど、福島よくねえじゃん、大阪の福島の、福島区の、はい、見やすいね、めっちゃ見やすいよ、サードストーン、はい、頑張ります、はい、それぞれ頑張りますんで、それぞれ見に来てください、来れたらいらっしゃいください、はい、お願いします、はい、ではこの後は木戸作さん、あのこの後岡山まで走るらしいんで熱いステージが待ってるはずです。さらっと早めに終わってダメ、次はあのこれまた僕の大好きな、全部俺の大好きな曲ですけど、あのジャニス・ジョプリンの Peace of My Heart、 あのこの間もよくなんか27歳、26歳ぐらいのジャニス・ジョプリンがうーってこうなんか歌うやつね俺私の心のかけらはどこにあんのみたいな歌です。心のかけらという曲ですからね、そうそう、拾い集める歌やからね、そうそうそう、集めるでもうバラバラになってるから、ね、集めるすっごい時間かかるっていう、50数年間まだ喋んのかいろんなかけらがある、いろんなかけらが落ちてるから、もう集めても体半分ぐらいしかならないですバラバラになりすぎてね。
ありがとうございました。一曲だけいいですか、すいません。僕はさらっとじゃあ僕たちもさらっとお茶を濁しにまくりでも濁り茶になってるんじゃないみたいな。じゃあ行きましょう。あの封印をしたかもしれない歌謡曲。歌謡曲ね、はい、最初のコードは D マイナー7でございます、はい、女性ボーカルの方ですか。ここに書いてあるやつです。あ、はい、わかりました。見えんのかい。見えジャニス・ジョプリンが探してみてください。当てるかなと思って。メガネ、メガネ。送るでしょ。大好きな安志。大好きな安志。大好きな安志。大好き。西野安志が。西野さんもすごいですよ。ではいきます。はい。ワン、ツー、スリー、ゴー。宇崎竜子。